はい、どうもおはこんばんちは、ウエスタン木村です。今日はですね、究極怨念と執念の復讐記ですね、究極タルブラを攻略していきたいと思います。パーティーとステータスはご覧の通りです。ではアビリティ見ていきましょう。まずはリーダー、屋上ですね、見習い愛をつけています。続いて赤尻ですね、ムーブブースト SHIT、 特異属性ムーブブースト、ファイアボムを入れています。続いて、バイスケですね、ユニドラディメンション刀剣、壁コーンをつけています。そしてスタンバイにはディバースですね、見つけたぞアイアイを入れています。フレンドはシゲチですね、を呼んでます。では参ります。もうね、見習いを持っている方だったらね、視野派ですね、持っている方がいたらこっちの方が断然早いです。さあディメンションがで倒していきますね。当たりどころが悪かったです。しかし産物が乗ってないのでこの通りすぐに止まってくれます。はい、これで、増援がちょうど3体なのでディメンションをするとこっちの方が早いかもしれません。さあ最終ラウンドですね。一応そうですね、私のバイスケの火力を出しておきます。火力は、13万9000ですね。刀剣があるおかげでかなり火力が上がっております。それでもタルブラは、2発でしか倒せません。もうちょっと火力欲しいところですね。さあこれだけいればもう早いですね。ディメンションの方が早いですね。はい、倒せました。はい、無事クリアすることができました。ありがとうございます。最後までね、動画をご覧になっていただき誠にありがとうございます。またどっかの動画でお会いいたしましょう。ではラストボタン。